にちはにゃでーす。ってことで、三枝真由美の爆速コロシアム周回編成紹介していこうと思います。今、かなり報酬が美味しい留学士コロシアムやっておりますので、1分大周回できる三枝編成を紹介していきます。さらにですね、今回それだけじゃないです。今回の留学士コロシアムに限らずですね、これから三枝編成を使って周回していきたい人が多いと思うので、今回ですね、三枝のテンプレ編成を紹介していこうと思います。テンプレ編成というか、周回編成の組み方解説もやっていこうと思います。なる程度ですね、自分で三枝編成組めるようになると、かなりね、周回楽になると思うし、楽しくなると思うので、ぜひともですね、参考にしてみてください。ってことで、よかったら、参考になったら高評価、チャンネル登録、そして通知オン、よろしくお願いします。特にね、高評価だけでも押してくれると嬉しいです。みんながパズドラ楽しめるように、パズドラが盛り上がるように動画投稿しておりますので、ぜひともですね、高評価だけでもしてくれると、モチベーションにもなるし、嬉しいです。よろしくお願いします。今回ですね、特にまあ、新規復帰勢向け、もちろんガチ勢の方もそうなんですけど、に向けてですね、三枝のテンプレ周回編成ってものをね、解説していこうと思います。はい。ということで、まず編成紹介、テンプレ解説、組み方解説やっていこうと思います。あ、ちなみになんですけど、こちら報酬こんな感じですね。今回1分大周回、まあ、ほぼ2分ですけど、周回できて、スパノエが1体、レインボーかリッチが1体、で、枠解放玉ドラが2体に、6枠潜在が2体落ちます。はい。まあ、1分大2分で周回できて、こんだけ報酬落ちればいいかなと思いますね。今、することもないですから、まあ、レインボー、リッチ目当てで周回するの全然ありかなと思います。あと、新規復帰の方でね、枠解放足りない方は、ここ周回するのもありかなというふうに思います。はい。ではですね、早速編成紹介やっていこうと思います。まずですね、はい、まあ、いつも通りこんな感じで準備いたしました。はい。まずバッチなんですけど、バッチはですね、基本的に周回編成は3択で、スキブか、HP か、落ち込んなしのこの3つですね。で、たまに毒耐性とかお邪魔耐性つけて、で、お邪魔とか毒を弾くなんてこともしたりするし、あと封印つけたりとかもしますかね。はい。は稀にこの辺使いながら、基本的には落ち込ん、HP、スキブです。で、今回紹介する編成は、何でもいいので、まあ、何でもいいよっていう意味を込めて指バッチにしておきますね。はい。で、続いて、リーダー枠ですね。はい。で、リーダー枠の前に三枝確認しましょう。こちらですね、ウエハス2個持っていて、列6個に枝豆持ってます。で、3ターンのスキルで6解除して、中央1列を水に変化ですね。はい。で、7、6で使うと、この1列がウエハス生成になりますよっていうことになっております。はい。で、リーダースキルが6個つなげて消すと、半減26倍、固定700万ダメージ、HP が 2.2 倍です。2.2 倍半減のキャラクターとなっております。で、こちらですね、まず、結構よくあるのがですね、枝豆、この覚醒をさせないっていうパターンありますね。覚醒を、この列までで止めて、枝豆とボイスのところ覚醒させないっていう編成たまにあると思います。はい。まあ、これはですね、枝豆が入ってしまうと、コンバ加算が入ってしまって、でね、処理が遅くなってしまうから、枝豆もつけないなんてことをやってることがありますけど、基本的にね、枝豆があって困ることはないので、まあ、ダメージ調整してるとかいう可能性もあるんですけど、例えばダメージ無効貫通の敵に対してちょうどダメージが通るように調整してるとか、ダメージ吸収の敵に対してちょうど通るように調整してるとか、そういう可能性もありますけど、基本的に枝豆があって困ることはないので、まあこのね、あんま空いてない編成を見かけても、マックスネズで使っても大丈夫でございます。はい。っていうのがまず1点ですね。はい。で、先ほども言った通り、これ、ね、スキルが76リーダーじゃないと使えないですから、はい、三枝の相方というか、三枝を使う場合は76リーダーが必須になりますということですね。はい。で、ここでですね、まあ、リーダー、自分の枠にリーダーを置きたいんですけど、例えばですね、電撃文庫だったら、マージョリー動画76の水蝶つなげ生成キャラクターでね、あ、蝶つなげさなくなっていうか、蝶つなげリーダーとして強かったんですけど、まあ、基本的にもうマージョリー動を使うことはあんまりないかなと思います。というのも、基本的にね、コロシアムとかの周回編成、自陣は、そのなんか、イベントのキャラクターになることが多いですから、自陣はですね、ここ、まあ、76の、そのコラボとか、イベントのキャラクターになります。ということで、はい、ここはですね、はい、メモリアルタマドラ、メモリアルタマドラ置いておきます。はい。2000日タマドラですね、これ。これ、76リーダーだと思ってください。はい。で、後のところを埋めていきましょう。で、まず基本的に考えるのは、まあ、フレンド側に1体、三枝いるとして、で、三枝2体ですね。はい。ここに置くって感じです。三枝、三枝、あとフレンドで3体ですね。私今ちょっとね、ちょっとってか、
まあ、今っていうか、これ普通に三枝2体しかいないので、フレンドは借りることになるんですけど、まあ、自陣で2体。で、3体を、ま、使ってループすることをまず考えてください。まず考えてくださいってところ、ポイントね。必ずしも絶対3体ループしろということじゃないです。じゃなくて、まあ、基本的には、ループ3体でしてくださいってことですね。フレンドと合わせて。はい。で、残り2枠なんですけど、残り2枠も基本的にそんなに困ることないと思います。まあ、火力出そうな水のキャラを入れてあげればよくて、まあ、よく入れるキャラで言うと、上杉とかですかね。はい。上杉、これ、はい。蝶つなげ持ってます。2個。はい。とか入れること多いですね。はい。まあ、結構いろいろいると思います。まあ、フィルターしてみましょうか。はい。水の蝶つなげを2つ持ちでいきますね、今回は。はい。まあ、結構いますね、こんな感じで。あと、シトリーとかもよく使うかなと思います。はい。あとは、よく見るのはサイクロプスとかですかね。はい。まあ、こんな感じです。で、今回ですね、使用するのがですね、まあ、ここにいるキャラじゃないんですよね、実はね。はい。しずくでございます。はい、こちらでございますね。こちら2体使っていきます。で、今回ですね、スケブ小学生のしずく採用しております。そんな火力いらないので。はい。よし。なので、これしずくですね、上端1個持ちです。そんな火力出ません。一応上限解放とドラゴンキラーつけてます。あ、そういえばですね、このしずくにもね、注意点があってですね、よくある質問で、これ上限してないですけど、カンストしてないですけど、本当に上限解放いるんですかっていう質問がたまに来ます。数値で見る上限と、このね、キラーが乗った後の上限が違うんですよね。敵にダメージが通るときにキラーが発動するので、自分で見てる数字よりも火力が出てる可能性がありますので、パッと見で、あ、これ火力出てなさそうだから上限解放いらないんやっていうのは気をつけてください。キラーがついてたら、ダメージ処理のときに上限解放が発動してる可能性があるので、勝手に上限解放をね、外さない方がいいと思います。はい。まあ、今回は別にね、そこまで上限こだわらなくて大丈夫です。はい。まあ、こちら、しずくを2体入れました。まあ、ね、見ての通り、スキブが4つあって、ちょっと火力出れば何でもいいよっていうキャラクターでございます。はい。これがまあ大体テンプレかなと思いますね。はい。で、ここからですね、編成を組んでいくんですけど、ダンジョンのギミックによってですね、どうしても対応しきれないものが出てきたりすると思います。無効貫通、属性吸収、ダメージ吸収とか、あとは先制がでかかったりとかですね、いろいろあると思います。マイナスドロップが多かったりとか、まあいろいろあると思いますが、そういう時に上書きするためにですね、どうしてもスキル枚数が足りないって時はですね、はい、こんな感じで、はい、サイグサを1体減らして、ヘイストでちょっと上げながらですね、戦っていくなんてこともありますので、よろしくお願いします。はい、サイグサ2体で戦っていくなんてこともありますよってことですね。はい、で、今回紹介する編成に関しては、全然問題ないので、はい、ここに入れておきます。はい、まあ、3体ループですね。フレンド側に1体。で、自分に2体の3体ループしていきますって感じになっております。はい。ではですね、続いて、まあ、周回編成考えていくんですけど、今回ですね、三枝、はい、こっち3ターンのスキルで裏のスキルが溜まるんですよ。なので、まあ、基本的に1、2、3回層ぐらいはですね、三枝の裏を使うことが多いと思ってください。はい、ということはどういうことかっていうと、三枝に、はい、超つなぎ以上の生成を持っているキャラをつけることが多いですね。はい。で、今回なんかですね、1回層で属性吸収が来るんですよ。ということは、属性吸収持ってる上発生成キャラが必要で、で、おすすめなのがですね、はい、こちらです。はい、これですね。マシンノア、こちらがおすすめでございます。これですね、マシンノア。はい。これ、16ターンのスキルで2ターンの間属性吸収無効と6回以上水花火持ってます。はい。で、50杯か50杯以上両方持ってますよってキャラクターですね。はい。これが強いでございますので、よろしくお願いします。これ、無課金武器ですね。簡単に作れます。ノアがあって、で、マシンノアあれば全然作れるかなと思うので、ぜひともね、作ってください。この武器強いです。ちなみに属性吸収プラス超つなげ生成は結構代用効かないですね。はい。はい。ってことで、まあ、こんな感じでね、ギミック対応、役割プラス、蝶つなぎ先生のキャラをつけることが多いですよって感じです。ただ、今回はですね、はい。まあ、これは別に、ダンジョンの都合なんですけど、ここは違うものをつけます。何つけるかっていうと、10連ですね。はい。まあ、10連もこれヘイストがあればいいので、今回は別に何でもいいですね。はい。こんな感じで10連つけてヘイストかけて、で、2ターン目に打つのは、このね、最初に打った三枝になりますね。1回層で三枝のこの裏のね、マシンノア打って、さらに1回層で10連打って2ターン変装するから、ずらした時に3ターンで溜まってね、また三枝が打てるので、はい、2ターン目この三枝を打つよって感じですね。芝ドラの進化と同じような感じだと思ってください。この2ターン変装はね。はい、まあ、こんな感じでね、まあ、考えていきますよって感じです。はい。でですよ。はい、こちらですね。雫、今、火力枠プラススキブ枠ってことで採用しております。こちらなんですけど、まあね、敵のギミックに対応して、基本的にはつけていってください。で、今回なんですけど、今回はですね、はい。ヘラサンタですね。あ、ヘラで、ヘラヘラで、はい。
ヘラサンタつけております。はい、こんな感じですね。ヘラサンタ継承。はい、でこちらもですね、実は今回はヘラサンタなんですね。はい、ヘラサンタを継承していきます。はい、とよし。あ、で、そろそろですね、忘れてたんですけど、忘れてはないけど、はい。あの、リーダーですね。これ今、2000日サマドラついてますけど、リーダーつけましょうか。まあ、こっから今まではね、まあ、一応汎用的な話をしてたんですけど、さすがにそろそろですね、リーダー決めないといけなくて、決めないといけないっていうか、紹介しないといけないですね。はい。今回の留学しコロシアムのリーダーは、こちらでございます。はい。ミナカですね。今回採用したこちら、ミナカはスキブ4つのキャラクターで、ちゃんと7ロクリーダーで、水4個消しで軽く出ますよっていうことで、ちゃんと超つなげのリーダーになってますよってことですね。はい、今回こちらを採用しております。で、継承するのがですね、今回はこちら、ヘラサンタ、こちらでございます。はい、ヘラサンタ3つつけましたって感じになっております。まあ、編成こんな感じですね。で、ここからはですね、今回の留学しコロシアムの周回編成として喋っていきます。はい。まず一個ずつね、軽く、まあ、役割と代用喋っていきます。ミナカは76。で、グラビティなんですけど、これですね、最後ボスがヘイストしてくれるんです。で、ボスが 50% 超根性を持ってるんで、本当は 50% グラビティが良くてですね、本当だったら、このミナカのところに、はい、ここね、サノスだったりとか、サノスね。はい、このサノスの 50% グラビティだったりとか、あと夜ですね。はい、この武器。夜の 50% グラビティをつけたいです。なんだけど、はい、まあ、編成難易度が上がってしまって、今回の趣旨とちょっと異なるので、今回はヘラサンタにしてます。ヘラサンタの 30% グラビティと、ヘラサンタの 30% グラビティ。これでね、十分 51% 削れますから、はい、問題ありませんね。はい。こんな感じになっております。51% 削れます。30% グラビティでね。はい。なので、枠が2枠空いてれば、サノスだったり、夜だったりは代用できますよってことになっております。はい。で、1箇所は普通に別の道中で 30% グラビティとして使えますよって感じですね。はい。で、続いて、はい、雫の本体の話ですね。先ほども言いましたが、スキブ枠です。で、ちょっと火力出すよぐらいです。はい。別になくてもいいよって感じですね。はい。雫はマジで代用無限にあります。見ての通り、スキブ打つとちょっと火力があるだけで、本体のスキルも使わず、裏のヘラサンタのグラビティ使うだけなので、かなり代用広いですね。残り2体。そして、サイグサですね。まあ、サイグサはさすがに代用効かないんで、武器の話をすると、まずマシンのはですね、さ、冒頭というか話の最初の方でも言いましたけど、これはダンジョンキャラなんで、サイグサ使っていくなら作っといた方がいいと思います。簡単に作れます。はい。で、続いてこちら10連ですね。今回10連の役割は2ヘイストだけでございますので、別に何でも OK です。無課金の2ヘイスト武器とかもありますけど、無課金の2ヘイストよりも10連のが、見てすぐわかるかなと思ったんで、10連にしました。はい。無課金の2ヘイスト武器も最近は結構たくさんあるので、何でも大丈夫です。はい。って感じになってます。で、フレンドですね。フレンド自分の方持ってないんで、はい、こっちのね、はい、ダンジョンに、あ、ちょっと、こんなことのために魔法石。はい。よし、こちらでございます。これですね。はい。今回使うのがスキブ4つのこの上限解放と神キラー、ドラゴンキラーつけてて、ジャージつけてるこちらのサイグサを使っていきます。はい。このね、サイグサの武器がですね、25% グラビティと6回以上上発生性のジャージでございます。これめちゃくちゃ強いんですよね。はい。って感じになっております。まあ、この武器もダンジョンキャラなんで持ってる人は多いかなと思います。はい。以上ですね、のキャラクターを使ってダンジョンやっていこうと思います。はい。では見てください。どうぞ。ってことでやっていきましょう。ダンジョンは留学しコロシアム留愛少女ライブステージでございます。だいたい1分台で周回できます。2分前後ですね。はい。で、まず1回走なんですけど、マシンノア打ってください。さらに10連打ってずらしで殴っていきましょう。一応ですね、これ覚醒枝豆閉じると速くなりますので、閉じても OK です。はい。では突破していきます。続いて2回走ですね。2階層、こちら、超根性を持っていますが、別に固定ダメージで飛んでいきますので、このまま、サイグサ打って、ずらしで殴っていきましょう。はい、これで OK ですね。さあ、飛ばしていきます。はい、OK、突破でございますと。よし、固定ダメージが偉いですね。さあ、続いては3階層でございます。3階層なんですけど、ここ、ジャージ打ってください。一番右のサイグサのアシストですね。はい、これがグラビティと超つなげ生成なんで強いです。はい、ずらしてこれで突破していきましょう。はいと。いいですね。よし。突破していきます。さあ、では続いてです。続いて4階層でございます。4階層、ここ、30% グラビティ打って、サイグサ打って殴っていきましょう。はい、ヘラサンタ打って、サイグサ打って、ずらし。いいですね。これで突破していきます。はい、OK でございます。さあ、続いては5階層ですね。5階層なんですけど、ここ、三枝打って殴っていきましょう。
はいと。さあ、で、三枝ね、これ76番目で上発生成してるってことは、最悪左のルーレットずれても超つなげになるんですよ。なので強いですね。はい。これで殴って突破していきましょう。はい。かなり脳死度高くていいですね。はい。OK です。私まだまだ歌えますよと。はい。ってことで続いてはボスでございます。ボス、リダフレヘイストくれますね。はい。あ、もうくれてますね。はい。では、はい。グラビティ2発撃って、半分削って、で、ラストですね。ジャージ撃って殴っていきましょう。はい。まあ、お気づきの通りね、これグラビティ2発で 50% 削ってるんで、50% グラビティ持ってたら、そっちでも全然大丈夫です。はい、OK ってことでおしまいでございます。はい。よかったら、参考になったら高評価、チャンネル登録、そして通知オン、よろしくお願いします。立ち回り、こんな感じになっております。はい。続いて、内容解説やっていこうと思います。いつも通り代用の前に編成紹介すると、みなかにヘラサンタ、しずくにヘラサンタ、しずくにヘラサンタ、七草まゆみにマシンノア、七草まゆみに10連、七草まゆみにジャージです。必要 HP は特になくて、必要スキル25、バッチ自由でございます。落ち込んだしがおすすめです。武器の役割と代用候補なんだけど、まずヘラサンタ、こちらグラビティが役割ですね。で、夜とかサノスの 50% グラビティが上位互換となります。で、いればね、これリーダーにサノスとか夜つけてください。ボスがヘイストしてくれるんで溜まります。で、この場合ですね、サブのヘラサンタが1体いらなくなりますね。で、これヘラサンタ自体はダンジョンキャラです。グラビティなら何でも OK で、ハーデスとか、あとヘラアバタマンとかね、何のグラビティでも OK です。持ってるやつつけてください。ストーリー作画とかでも全然大丈夫です。続いてマシンノアです。こちら属性吸収と花火が役割ですね。これダンジョンキャラです。属性吸収と水の超つなげ生成で OK で、二色陣で代用もありですね。チェルンおすすめです。なかなかね、属性吸収プラス水の超つなげのキャラがいないので、ダンジョンキャラなんでね、作るのが一番楽だと思います。続いて10連です。こちらスキブと2ターンヘイストが役割です。スキブプラス2ターンヘイスト以上だったら何でも OK で、アイアンマンとか、まあ、代用はたくさんあります。スキブプラス2ヘイストだったら何でも OK ですね。で、もちろん3ヘイストでも良いですね。ドフラミンゴとか、まあ、そういう有名なね、3ヘイストスキブ武器とかでも全然 OK です。全然余裕で溜まります。3ターンのスキルなんでね。はい。で、続いてジャージです。こちらグラビティと超つなげ生成が役割でございます。これ無課金武器ですね。はい。ってことで続いて本体代用のための役割です。はい。まずみなかね、これ76リーダーなので、で、しかもね、留学士リーダーにしなきゃいけないから、ここはちょっときついんですけど、雫ですね。こちらは合計スキルは8と火力枠でございます。で、火力って言ってもですね、別にこれ超つなぎ1個持ちなだけなので、別にそこまで火力も必要ありません。メノアとか、上杉とか、発明曲とか、まあ代用はたくさんありますよという感じですね。で、スキル減ってしまう場合は、ヘイスト数調整してください。で、ここのね、10連を3ヘイストとか4ヘイストにしてください。4ヘイストはね、アーニャ&ボンドぐらいしか多分たまらないと思います。24ターンのね、4ヘイストとかなんで、基本的には裏たまらないと思ってください、4ヘイストは。アーニャ&ボンドだけですかね。はい。まあ、基本なら3ヘイストまでかなと思います。はい。で、あとですね、まあ、一応、スキブ減ってしまった時の対応、ここには書いてないんですけど、ここで書いたね、ヘラサンタのところ、ここ夜とかサノスにすると、1枠アシスト開くんで、2ヘイスト2ヘイストとか、3ヘイスト2ヘイストとかでね、1枠ヘイストに枠咲くことも可能でございます。はい。ということで以上です。よかったら参考になったら高評価、チャンネル登録、そして通知オンよろしくお願いします。じゃあねー、バイバーイ。